白竜騎士団副団長のベイン、戦地よりただいま帰還しました。おお、ベイン、ご苦労だった。よくぞ無事に戻ってきてくれたな。ベイン殿、お連れの方々は？この方たちは気空士で、帰り道にばったり会って。って、ガレスは知らなかったな。まあ、怪しいもんじゃないから大丈夫。はあ、おお、これはこれは、そなたたちも一緒であったか。国王様、お久しぶりです。相変わらず丸々してて元気そうだな。いつぞやは大変世話になった。ん？して、お主はパーシバルか？そうかそうか、揃いも揃って懐かしい顔ぶれがよくぞ来てくれたな。ではガレス、皆を宴の席へ案内してくれ。はっ、すでに準備はできております。おいおいおい、ちょっと待てよガレス。な、ベイン殿、さっきからランちゃんがいないけど、ランちゃんはどうしたんだよ。今日の主役みたいなもんだろ、ランちゃんは。おいガレス、なんか首元やけどしてるけど大丈夫か？何か薬塗った方が。はい、大丈夫です。これこれ、そんなに慌てるでない、ベイン。ランスロットは今支度をしてこちらへ向かっているところだ。そういうことか。わかったぞ。な、いやいや、俺としたことが野暮なこと聞いちまったな。忘れてくれ。さあさあ、腹も減ったことだし、みんなで会場へ移動しようぜ。はい。では皆さん、こちらにいらしてください。おお、久しぶりのごちそうだぜ。うわー、美味しそうなお料理ですね。どれから食べようか目移りしちまうな。遠慮せずに好きなだけ食べるといい。では食前酒のご用意を。でも悪いのか？いえ、この飲み物から何か嫌な感じがして。おい、貴様、ガレスと言ったか？はい、何でしょうか？もう一度聞く、ランスロットは今何をしている？ええ、こちらに向かっているかと。ほう、ランスロットは随分遠い場所にいるのだな。まあまあ、細かいことは良いではないか。そうだぜパーシバル、もうさすがに来るって。
何やってんだよランちゃん、早く来ないとパーシバルが切れそうだぜ。では先に乾杯だけでも済ませておこうか。え、陛下？あ、はい。そうか、わかりました陛下。この乾杯のタイミングでランちゃんがドドーンと登場ですね。では皆の再会を祝して今日というめでたき日に乾杯。口をつけるな。どうしたパーシバル、剣をしまってくれ。断る。貴殿の甘さは昔から変わらぬ。俺の知る限りランスロットは時間や規則には人一倍うるさい男だった。おい、この技は何だ。やめろ。答えろ、貴様は何を企んでいる。ダメだ、こいつらは杯を。何をほざいている。答えねば斬る。な、何がどうなってんだ。パーシバル、少し落ち着けて。そうだぜ、オイラたちにも説明してくれ。よっしゃ、ここで我らが真打ち、ランちゃんの登場だぜ。このバカどもがキャンキャン吠え立てよって。少々計画が狂ったが、あとはてめえらを片付ければ終わりだ。イザベラ、イザベラさんはおばあさんになったはずじゃ。ようやく正体を現したか。なんだこれ、クソパーシバル、てめえ、お前は昔からクソ生意気な野郎だったな。奇遇だなイザベラ、俺も昔から貴様は好かん。どういうことだよパーシバル。なんでガレスがイザベラと。ってことはランちゃんは。おいイザベラ、ランちゃんをどうした。はっ、おとなしく捕まったらすぐに会わせてやるよ。やれガレス。御意皆の者、そこの狼藉者どもを引っ捕らえるぞ。っておい、お前たちまでなんでイザベラの言いなりなんだよ。迷えば瞬間やられるぞ。おい家臣ども、俺の後ろに下がってろ。諦めろ、あれはおそらく魔力に囚われている。なんか知ってるのかパーシバル。何をしている。もう殺してしまえ。はっ、囲め囲め、奴らの退路を断て。
ここは一旦行くぞ。でもランちゃんを助けないと。イザベラの口ぶりだとどこかに捕らえられているようだな。心当たりはあるのか。捕まってるとしたら多分チカロだ。では貴様がそこまで案内しろ。今から俺が突破口を作ってやる。グズグズしている暇はないぞ。これはみんなの勝利だ。ありがとう。奴らだ。ああ、ケチラスでパーシバル。俺に指図するな。この手俺一人で十分だ。パーシバルさんは相変わらずですね。よし、オイラたちも続くぜ。心配すんな、俺がついてる。消し炭にしてやる。格の違いを教えてやろう。俺の髄まで焼き尽くせ。容赦をしないぜ。話に出直してこい。ランスロット、少し頭を冷やせ。